左側の扉を開けます。ご注意ください。
1番から8番でお待ちください。この電車の6号車はプレミアムカーです。乗車券の他にプレミアムカー券が必要です。停車駅は三条、祇園四条、七条、丹波橋、中所島、葛葉、枚方市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。枚方市で各駅停車に連絡します。三条、丹波橋、葛葉で準急に連絡します。特急は降りるお客様が済みますと一旦扉を閉めて車内処理を行います。特急へのご乗車しばらくお待ちください。特急の前から3両目、お足元6番の乗車位置、6号車プレミアムカーです。乗車券のほかプレミアムカー券使用です。降りるお客様が済みますと一旦扉を閉めて車内の整理を行います。ご乗車のお客様は乗車位置でしばらくお待ちください。 After all passengers have gotten off, the doors will close for a quick cleaning of the car. 1番線準急の扉閉まります。扉にご注意ください。 합니다. 特急は車内処理を行っております。승차 위치에서 잠시만 기다려 주십시오.